きます。写真撮ったこれ。手前で焼いてって書いてあ、本当だ。ある。この通りにやればいいか。木を燃やして。あ、なんかいろいろある。そうだね。使っていいのかな。ここに置きたいの。うん。よし。じゃあ入れます。置いてきすぎでしょ。うん、そう。おお。焼けるかな。おお、チーズバー。おお、いいじゃないですか。真ん中があんま高くない。業数で買った焼き鳥、とりあえず乗せます。うまい。鶏皮も。開けましょう。